疲れ様です。工藤です。11月何日だ今日、15日月曜日かな。普段はね、あのパソコンでカレンダー見てるんですけど、今パソコンがちょっとついてないので、はい、日にちがちょっと曖昧なんですけど、はい、月曜日でございます。時刻は、16時41分でございます。はい、お仕事が終わりました。はい、なので、はい、ここで午後のね、軽く振り返りをしようかなと思います。で、まあ仕事をねしてたんですけど、うん、はい、いつも通りあの学校のお仕事してて、うん、まあ、生徒とね、まあいろいろ触れ合ったりとか、はい、おしゃべりしたりなんかしてやってました。で、ちょっとね、まあお話しできる範囲は限られるんですけど、あの私がね、まあ、勤めてる学校で、まあ、一般の学校とはちょっと違うんですけど、まあ、いわゆる遠足のようなものが、行われるみたいです。はい。まあ、コロナで、まあ、そういうね、オフラインというか、まあ、実際にね、あのみんなで会ってリアルで体験するイベントって、まあ、去年はなかったらしいんですよ。やっぱり、まあ、コロナのね、こともあるから。なんですけど、まあ、今年はコロナが少し収まってきているのもあって、まあ、やると、実施するっていうことになったみたいです。はい。で、まあ、あの参加もね、まあ、自由というか、はい、なんていうのかな、参加する人は参加すればいいし、そういうのちょっと無理かなっていう人は、まあ、参加しなくていいっていう感じの、まあ、イベントになります。はい。で、私みたいな、あの、まあ、なんていうの、生徒じゃない人間は、まあ、参加はおそらくできないとは思うんですけど、はい。なので、あの、なんだろう、生徒がちょっとワイ、まあ、今日ね、その話をした時に生徒たちがこうワイワイしてる中、いや、俺も生きてーとか思いながら、はい、あの、授業にね、あの、私も参加してました。はい。で、なんか、行き先は、あの、まあね、まあ、大体、関東を中心に、まあ、関東近辺ね、いくらでもそういうテーマパークというか、まあ、遊ぶとこたくさんあるんで、あの、まあ、関東近辺におそらくなってるとは思うんですけど、うん、東北とかって、うん、なんか遊園地とか、まあ、なんかね、遊園地とかそういうテーマパーク的なものに行くらしいんですけど、うん、東北でなんかそういう、なんだ、ディズニーランドみたいなテーマパークって有名なとこってあるかな。全然思いつかないんですけど、まあ、そもそもそんなに私もテーマパークとか遊園地とか行ったりしないので、そんなに詳しくないんですけど、まあ、ディズニーランドとかディズニーシーとか、あとなんだ、 USJ とか、あと富士急とかか、うん、それくらいかな、本当に知ってるの。あと多分名前聞けばなんかあーってなるけど、正直それ以外はなんか思いつかないぐらいの、はい、あの知識力でですね、私はそれぐらいです。はい。まあ、あの子供たちがね、どこに行くかどうかっていうのはちょっとお話できないんですけど、はい、なんかそういうテーマパークみたいなとこに行くみたいです。いやー、羨ましいな、本当に。はい。私もね、お金があったら本当に行きたいなと思ったりするんですけど、はい、コロナもね少し落ち着いてきてるんで、うん、まあ、あの、その全国でね、あの、なんだろう、生徒がいたりするので、あの私みたいに、まあ、地方に住んでる子供はちょっと参加しづらいかなとは思うんですけど、うん、私もね参加していいよって言われたら正直行こうかなとか思ってますけど、おそらく無理なんじゃないかなっていう感じ、うん、です。はい。私がね行きたいのは、今行きたいのはね、ディズニーシーに行ってみたいかな。うん、あの、さっき言ったね、ディズニーランドとか、USJ とか、あと富士急とかもそうかな、とかは一応ね、人生で一回は行ったことあるんですよね。うん、まあ、子供の時とか、うん、富士急は結構最近かな、大学生の時だったかな、なんか親に連れられて行ったような記憶があります。 USJ は
高校の修学旅行かな、そう高校の修学旅行が、まあ、私青森のね高校だったんですけど、青森の高校はまあ私立ではなくて普通のあの県立のね高校だったんですけど、はい、関西の方に修学旅行行ったので、大阪、京都、奈良、広島とかだったかな、うん、その辺をねこういろいろ回ってたので、まあ大阪行った時に USJ は、はい、行きました。ただあんまり時間がなかったのもあって、そんなんかあんまり楽しめた記憶がないんですよね USJ は。はい、なので大人になってからちゃんとプライベートでね、あの楽しみに行きたいなっては思ってます。はい、ディズニーランドはね、ディズニーランド最後に行ったのいつだろう、高校の時行ったかな、本当子供の時か最後かもしれないですね、本当に小学校中学校ぐらいかな、うん、あんまりあの最後に行った記憶がないんですけど、何回か行ったような記憶はありますね、子供の頃に3回ぐらいかな、本当それこそ親になんか連れられて行ったような記憶はあるんですけど、ただあのディズニーシーの方、は行ったことないんですよね、一度も、人生で一度も行ったことない。なのでディズニーシー行ってみたいなというふうに思ってます。まあ、別に、ね、私ディズニーランドのファンとかっていうわけでもないですし、ディズニーの映画も別に特別好きかって言われると別にそうでもないので、まあ、正直ディズニーシーに行ってなんかこれを体験したいとかっていうのも別にないんですけど、とりあえずディズニーシーに行きたい、まあ、何かしら楽しいことはあるだろうってことで、はい、行ってみたいなというふうに思ってます。はい、他はねなんかあるかな、他、まあ、あんまりそういうテーマパークとかねなんか行こうっていうか、うん、探したりみたいな検索したりとかないんだけど、うん、ディズニーシーぐらいかな。なんかもっとねもし詳しい方がいて、このアトラクションというか、まあ、遊園地とか人気で有名だよみたいなことがあればぜひ教えてほしいんですけど、はい、今のところ私は全くない知識を振り絞って、まあ、ディズニーシーに行きたいというふうに思っております。はい、まあ、いつ行くかとかね全然考えてないですけど、とりあえず行きたいなぐらいの、はい、感覚でございます。それぐらいかな、うん、今日はとにかくその子供たちのね、まあ、遠足と言っていいのか分かんないけど、遠足の話がねだいぶ私にとっては、まあ、衝撃的だったので、はい、だって遠足、まあどうなんだろう、普通の東京とか関東圏の子供たちはやっぱりそういうとこに行くのかな、まあ、大阪とかだと USJ 行ったりとか、東京近辺のディズニーランド、まあ、ディズニーランドはあれか、私も中学の修学旅行で行ったかな、遠足ではなかったかな、うん、まあ、修学旅行とやっぱ遠足って違うよね。なんか修学旅行の方がまあなんかそういうでかい、まあ、アトラクションっていうかテーマパークとか行ってもまあおかしくないなっていう感じはするけど、遠足でさすがに USJ とか、あでも、うん、大阪とかにあれば行くのかな、わかんないけど、うん、東京とかに住んでれば、まあ、ディズニーランド遠足気分で行ったりするのかな、はい、それはちょっと分かりませんけど、私がだって中学の頃の遠足って、まあ、私青森なんで、はい、中学も青森、高校も青森なんで、中学の遠足とかって大体岩手県とかね、まあ、お隣なんで、はい、岩手県に行って、なんだっけな、小祝農場とかかな、うん、そう、小祝農場とかに行って、なんか牧場でね、なんか チーズだったかな、バターだったかな、マーガリンだ、バターか、バターなんか作ったりとかしたような、うーん、なんか記憶があるんだけど、うん、でも本当遠足って言ったらそれぐらいよね、本当、うん、高校で遠足ってなかったと思うんだけど、あったかな、うん、中学の遠足とか、いや高校もあったかな、高校もあったけどやっぱり岩手県だったような気がする、うん、いや本当青森県のお隣ね、岩手県なんで、まあ、すぐなんですよね、
だからまあ行きやすいっていうのもあって、はい、まあ小祝農場とかね行ったりしてました。うん、まあ、その代わり修学旅行は北海道に行ったりとか、うん、ありましたね。小学校の修学旅行だったかな。うん、北海道行ったりとか、はい、まあ、青森は、まあ、北海道お隣というか、まあ、すぐ真上なんで、うん、青森県民からすると北海道は決して遠い場所ではないとは思うんだけど、まあでも札幌はやっぱ遠いよね。うん、あの一応まあフェリーとか新幹線とか、あと飛行機かもあるけど、なんだろうね、距離的には東京より全然近いのに、なんだろう、時間がかかるというか、なんか心的距離があるような気はする。なんだろうね、物理的な、まあ、距離は圧倒的に近いのに、何かその、遠さを感じるのはあるかな、やっぱり北海道って、まあ、海をねやっぱ越えなきゃいけないっていうのもあったりとか、新幹線も今は札幌までは繋がってないから、函館とかね行くんだったら、まあ、新幹線がまあ早いかな。うん、フェリーだとまあ安いけど、まあ、かなり時間がかかるっていう、まあ、弱点がねあったりするんで、まあ北海道もね、まあ、遠いかなっていう感じだから、もう陸つながりで行ける岩手県はめちゃくちゃ、まあ日程を組んだりね、行くのも楽だし、はい、まあ、そういう意味で子供たちの遠足っていうところに選ばれるのかなと思います。はい、なので私が所属している学校の子供たちが、まあ、そういう、まあ、どこに行くかはちょっと言えないですけど、まあ、ディズニーランドとか USJ とか富士急とか、まあ、その辺行けるのマジで羨ましいなっていう風に思います。はい、いいね本当まあ今時の何だろう、青森の学校の子供たちがどこに行くのかは全然知らないですけど、はい、単純に羨ましいなって思いながら今日の授業出てましたというお話でした。はい、というわけで、お仕事終わりの配信はこれで終わりにしたいと思います。はい、また夜ね配信する予定なので、その時にまたお会いしましょう。それではバイバイ。